全釣り人に捧ぐダイソーにもあるらしいこの道具。帰ってから洗うの面倒だし、一回サボっただけで塩でガタガタに。この道具さえあれば現地で一瞬で洗えます。水を入れてポスポスするだけで塩が乾く前にリールが洗えて長持ちします。他にも竿のガイドや使用済みルアー、砂のついたウェーダー、塩のライフジャケットまで全部水洗いできます。非常に効率が良く道具が長持ちします。何より帰って速攻寝れるのが嬉しい。リールの洗い方はフォローして投稿チェック。